佐藤武さんは宮城県のご出身、白石市にゆかりのあるペイントアーティストです。海外のテーマパークの壁画を手掛けるなど世界でご活躍されていまして、今年の鬼子十郎祭りのポスターや上りに描かれた白石城は佐藤さんが描かれた作品です。ペイントローラーと呼ばれる道具のみで描き上げるライブペイントは圧巻の一言です。では早速お話を伺っていきましょう、はい、よろしくお願いします。まず白石市にゆかりがあるっていうことなんですけれども、はい、どういったつながりがあるんでしょうか。まあ、高校3年間を、この隣のですね白石高校に通ってですね、そこでまあある意味芸術の道にもですね目覚めたというか、とてもすごくゆかりのある場所です。そうだったんですよ、はい、高校時代を過ごされたということで。そうですね、はい、まあ、今手に持ってらっしゃいますけれども、ライブペイント、こちら私ちょっと初めて伺ったんですけれども、どのようなものか教えていただいてよろしいですか。はい、僕の、ライブペイントのスタイルは、ペイントローラーという塗装用のコロコロローラーですね、はい、あれを使って、むしろあれだけで、一枚の絵を描く、そしてその描き上げる途中の過程をですね見て楽しんでいただくっていうようなパフォーマンスです。はい、先ほどちらっと海外という話もさせていただいたんですが、普段はどのような活動をされているんでしょうか。はい、国内外のいろんなパーティーだったりイベント、あとはブランドの PR だったりですね、そういった内容で絵を描いて、いろんなところで、やらせていただいてます。そうなんですね。さて本日はですね、こちら 1.6m×1.6m という大きな白石橋、こちら白石橋なんですけれども、こちら2枚にですね同時進行で絵を描いていただきます。まあ、どのような部分に注目してみればよろしいでしょうか。そうですね、まず、2枚のキャンバスに同時にこう、別々の、モチーフというか作品を描いていくというのがまず、僕にとっては、チャレンジなんですけども、プラスその白石和紙、普段使っているキャンバスというのはですねもうちょっとツルツルしたものなんですけど、この白石和紙に、どうしてもこう、塗料絵の具がこう染み込んで、ちょっと個性的な仕上がりになるとは思うんですけども、それをどういうふうにこう表現していくかというのをちょっと僕自身も楽しみながら今日やってみたいなと思います。はい、わかりました。初めての披露ということで、ぜひ皆様そちらの方にも注目していただきたいと思います。それでは佐藤さん、ライブペイントパフォーマンスお願いいたします、はい。
らはですね、あの、はい、片倉五十郎氏と真田幸道ですね。素晴らしい作品ですね。皆様今一度大きな拍手をお願いいたします。雪村君の方はもしかしたらですね、あの NHK の大河ドラマ、真田丸の、はい、かなり参考にさせていただきました。あの坂井さんの出陣のシーンみたいな、はい、そうですね、気がするす、はい、参考にさせて。素晴らしいです。そしてこちらは片倉五十郎公ということで、はいはい、まさに道明寺の戦いを再現していただいた、はい、いやどうでしたか、初めてこの生で描かれてみて。そうですね、実際、吸い込みがやっぱりあってですね、はい、普通使ってるキャンバスとはちょっと近かったんですけども、逆にこの、和紙の、はい、温かみっていうかですね、はい、そういうのにプラスこのローラーペイントの力強さを表現できたなと思ってですね、はい、今日は本当に楽しくペイントできました。いや素晴らしい作品ありがとうございました、はい。佐藤さんの作品なんですけれども、はい、現在スマリア式で開催中の白石和紙展にも、はい、こちらの絵ではないんですけれども展示されているということですので、はい、ぜひそちらの方も足を運んでいただければと思います。あと佐藤さんの活動を知りたいという方はどこに問い合わせればよろしいですか。まあ、ライブペイントとかローラーアートとかで、検索していただくとあのホームページとか、はい、いろいろ、出てきますので、ぜひそちらの方もチェックしてみてください。はい、わかりました。ありがとうございます。ということでペイントアーティストの佐藤武さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。お送りください。